ゆうこ。はい。今から打つこのシュートがもし決まったら俺と交際してほしい。わかった。じゃあそのシュートのリバウンドを私が取ることができたら交際は諦めてほしい。いや、なんで？逆にカウンターの条件出してくることある？ほんでシュート外れる前提になってるし、そもそも外れたらその時点で交際は諦めるってルールやから。いや、諦めてもらうのは当然なんだけど、私のリバウンドが完璧に決まったら二度と話しかけないでほしいの。いや、そこまで。むしろ嫌いな俺のこと。そしてそのまま私がドリブルで進んで反対側のゴールにシュートを決めたら、え？この街から出て行ってほしい。いや、どんだけ嫌いやねん。でもシュートが決まりさえすれば交際できるわけやもんな。そうね。であれば決めてやる。じゃあ行くぞ。じゃあ私も行くね。え？ディフェンス、ディフェンス、ディフェンス。いや、妨害はしてくるんかい。